福山平成大学です。留学生の方のために大学と入学試験についてこれから簡単に説明します。この動画は最初に学部と入試の説明をします。最後には写真や動画で大学生活を紹介しますので最後まで見てください。ではまず学部の説明をしていきたいと思います。福山平成大学では経営学部で留学生を募集しています。経営学って何かというと、会社をうまく経営する方法をいろいろなところから考える学問です。例えば労働者が働きたいと思って仕事をしてもらうにはどうしたらいいだろうとか、売れる商品とはどのような商品だろうとか、まあ、そういったことについて考えたりしていきます。よく経営学と経済学の違いは何かという質問をもらいます。これについて簡単に説明すると、まず経営学というのは一つ一つの企業の事例を大切に考えていくところに特徴があります。ですので働いている中で皆さんの身近に起こる出来事についての知識を得ることができます。経営学部で学ぶと会社と仕事についてたくさんの知識を得ることができます。一方経済学というのは会社と消費者と政府の行動を社会全体の視点で考えていきます。経済学部で学ぶと政府の政策あるいは世界の経済の動きなどを知ることができます。もう少し具体的な例で説明すると、例えば小さなお店がたくさん集まっている場所があるとします。経営学では例えば一つ一つのお店の良い経営のやり方とか、あるいはお客様の集め方なんかを考えたりします。一方で経済学では例えば政府がその小さなお店をどのように支援するべきであるのかとか、あるいはそういった小さいお店がたくさんあることで地域の経済にどういう効果があるのか、どういう役に立つことがあるのかといったことを考えたりします。経営学部でも経済学部でも会社のことを知ることはできます。しかし考えるポイントというか考えるところが全く違います。経営学の方が一つ一つのお店とか企業について考えますが、経済学だともっと社会全体として、あるいは地域全体としてどういうところどういうことをするべきかといったようなことを考えていきます。ぜひ自分の興味のある方を選んでください。すごく簡単ではありましたが、経営学部とは何か理解する手助けになったでしょうか。次のことに当てはまる人はぜひ経営学部の入学を考えてみてください。将来会社を経営したい人、将来会社でビジネスパーソンとして活躍したい人、会社の経営に興味のある人、日本の会社について知りたい人、このような思いがある人は経営学部に合っていると思います。次に、福山平成大学に入るときにどのくらいお金が必要か説明しましょう。1年目は入学金が日本人の 50%、授業料が日本人の 80% 必要です。その他のお金と合わせて入学の時に49万円が必要となります。成績が良かった留学生は2年目から授業料が 100% 免除、つまり0円になります。
その次に優秀な学生は 50% 免除、つまり半額になります。頑張って勉強すれば、2年目から授業料が安くなります。奨学金もたくさんあります。しっかり勉強している人は奨学金をもらえます。福山平成大学では資格を取るための支援をしています。いろいろな資格を取る指導はすべて0円です。資格試験を受けたり合格したりするとお金がもらえます。留学生にはぜひ日本語能力試験 N1 を取ってほしいのですが、経営学部ではその他にパソコンの試験や会計や販売の試験を支援しています。福山平成大学の留学生教育の特徴は、まず少人数教育であることです。いろいろな場面で丁寧な指導をしています。また、日本人と交流する機会がとても多いのも特徴です。日本語がとてもうまくなります。日本語関係の資格は授業で指導します。また、皆さんの学生生活を助けるため、相談できる場所がたくさんあります。1年生から3年生まで日本語の授業があります。1年生では、大学で使う日本語や日本文化について学びます。2年生では日本語能力検定 N1 の対策をしたり、作文の練習をしたりします。3年生では就職活動のための日本語について学びます。卒業後、日本で就職したい学生を応援しています。結果、ここ数年間、日本での就職率は 100% です。日本語を生かして就職をしたい留学生は、福山平成大学経営学部に来てください。ではここからは、入学試験について説明します。詳しくは、学生募集要項をよく読んでください。持っていない人は、インターネットで大学のホームページを開き、入学者選抜情報に入り、外国人留学生入学者選抜を開いてください。画面の QR コードからも開くことができます。試験は2回あります。レベルはどちらも同じです。日程はここに書いている通り、11月と2月にあります。入学試験の内容は、日本語の筆記試験と面接です。日本語試験の内容は、日本語能力試験 N2 と大体同じです。面接試験では、日常会話と日本語の文章を声に出して読んでもらいます。カタカナ、数字、簡単な漢字が読めるようになっておいてください。入学願書が欲しい人は、ここに書いている連絡先に連絡してください。皆さん、こんにちは。私は福山平成大学経営学部経営科学の3年生、ゴビヨンです。中国から来ました。ゴビヨンさん、この大学を選んだ理由を教えてください。ここを選んだ理由は、留学生が少ないので、日本語能力を高めることができるので、ここを選びました。日本人の友達はできましたか？日本人の友達がたくさんできました。その他にこの大学のいいところを教えてください。ここ大学のいいところは、
奨学金がもらえやすいことと、大学の食堂のご飯が美味しいです。安くて美味しいです。あとは日本語の授業は3年生まであります。はい、友達もたくさんできます。はい、これから日本で就職しようと思っていますか？はい、日本で就職したいです。じゃあそのために頑張ってください。はい、ありがとうございます。皆さん、はい、ぜひ平成大学を選んでください。ありがとうございました。はい、4年生の王林と申します。では王林さん、福山平成大学での経営学部の授業はどうでしたか？授業は、先生の説明が分かりやすくて、面白かったですと思います。はい、授業は役に立ちましたか？はい、経営学科の授業を受けて、日本の会社の仕組みを、分かってきて、就職活動に、役に立ちましたと思います。から奨学金についてどうでしょう？奨学金、うちの学校の留学生の人数が少ないので、みんな頑張ればきっともらえますと思います。みんな頑張りましょう。はい、じゃあこれから大学を受ける日本語学校の学生さんに何か一言お願いします。はい、みんな、受験しに来れば しに来てくれれば嬉しいです。みんなぜひ大学で会いましょう。はい、はい、4年生のホフメと申します。はい、では大学生活で楽しかったことを教えてください。はい、大学生活では2年生の時、経営学科の学生全員大学祭を参加し、模擬展を出しました。そこでうちの学校では外国人は少ないため、人に模擬展では外国人人にしかいませんでした。そこで日本人の学生と一緒に働いて、日本語模擬展の仕事をしながら、日本語模擬展の仕事をすると同時に日本語の勉強もできました。それで楽しかったと思っております。はい、ではホフメイさんは日本で就職が決まりましたが、就職はどのように決めたか教えてください。はい、私はもともとものつくりが好きですから、大学4年生のゼミでは日本の中小企業の経営について学んでいます。そしてまだ日本に来たからずっと福山に住んでいますから、そこで福山のものづくりの中小企業の中で選びました。はい、日本学校の学生さんに一言お願いします。はい、残りの日本語学校の生活を楽しみして、もっと日本語を勉強し、ぜひ福山平成大学を受けてください。はい、演劇で感情を言葉に込めて演じることが大事です。外国人の私にとっては、一番日本語を話す練習です。演劇部は最高です。
Thank you.